この日が来たね。私がやりたいって言ったことだけど、よく許可が下りたよね。そっか、いつもおしゃべりしてるみんなに後押ししてもらったんだね。オッケー、愛さん張り切っちゃう。病院のみんなを愛友にする。そんなの当たり前じゃん。これから楽しいことをしようっていうのに、どうして緊張する必要があるのさ。まあ褒めるのは愛さんのパフォーマンスを見てからにして。さて、そろそろ行こうか。愛さんの愛をみんなにお届けするぞ。ステージから見る光景だって最高だったよ。おかげでブレーキ壊れちゃったよ。もっともっとみんなで楽しい時間を過ごしたくて。みんなの笑顔を見てると愛さんまで嬉しくなっちゃって、ずっとニヤニヤしちゃった。本当にそう思ってくれる？最高か。そう思ってもらえたならそれ以上のことはないよ。でも驚いたよ。みんな手拍子とか完璧なんだもん。なんでだろう。お姉ちゃんの仕業だったのか。あとでたくさんお礼を言わないとね。あのさ、愛さん、今日のライブで改めて愛さんの目指すスクールアイドルはこれだって思った。もっともっとみんなを元気にしてあげたい。そのためにも頑張らなきゃ。そのためには君のサポートが絶対なんだ。これからも愛さんのそばにいてくれる？